いっちゃうよ。はい、どうも皆さんこんにちは、もりもりです。お久しぶりです。今回なんですけど、久しぶりにフォトショップの動画を撮っていきたいと思います。今回は調整レイヤーっていうのについて紹介していくんですけど、まあ画像の全体の色味の調整やったり、明るさとかコントラストの調整やったりっていうのができるんで、まあ、全体のね、写真の加工の動画だと思ってもらったらいいなと思います。それでは早速やっていきましょう。はい、ということでやってきました。で、まずなんですけど、色調補正をするって最初に言ったと思うんですけど、色味とかサイドやったり、あと明るさとかですね、を変えることができるんですけど、まず、やり方として大きく2つあって、1つ目を紹介していきます。1つ目としては、画面上のイメージを選択してください。で、こちらから色調補正がありますね。で、その状態で右の明るさコントラストやったり、レベル補正、トーンカーブなんかがあるんですけど、ここから画像の編集をすることができます。例えば明るさコントラストを選択してあげて、ここに出てくるので、右に行けば明るくなって、左に行けば暗くなってっていうので調整できますね。ちょっと暗い方がかっこいいんで暗めにしてあげて、コントラストは、まあ、明暗をはっきりさせるんで、明るいところと暗いところはね、はっきりしていくという感じですね。まあ、強くしちゃうと結構黒が目立っちゃうんで、まあ、今回あんまりかけないよりもいいかな。まあ、こんな感じでやってあげることができます。でこれが一つ目です。で、もう一つやっていきます。で、二つ目のやり方なんですけど、こちらね、レイヤーのパネルから下ですね、この半月みたいなマークあるじゃないですか。こちらクリックしていただくと、さっきイメージから言ったのと同じように、明るさコントラスト、レベル補正、トーンカーブなんかが出てきますよね。だからこちらからも編集することができます。今回トーンカーブを触ってみましょうか。トーンカーブは、まあ、こういう線があって、簡単に言ったらこの、まあ、グラフみたいなのの右が明るい、真ん中が中間、左が暗いっていう風になってます。なんで、例えば明るい方を明るくしてあげたら全体が明るくなりますね。次は暗い方ですね。暗い方下げてあげたらもっと暗くなったり、逆にちょっと上げてあげたら明るくなったりっていう風に変えることができます。で、こういうのができるんですけど、レイヤーに戻りますよね。するとね、さっきにはなかったこの新しいトーンカーブ1っていうレイヤーが増えてるじゃないですか。これが調整レイヤーっていうものになります。さっきのイメージからやった色調補正だとレイヤーはできなかったんですよね。ただこのレイヤーパネルから行ったこの調整レイヤーですね、だと新しく一つレイヤーができるんですよ。この両者の違いっていうのは、最初にやった方は直接画像を加工する、二つ目の調整レイヤーを使った方は新しく一つのレイヤーが増えるっていうところが違います。まあ、どういうことかというと、直接画像を加工した場合、これやり直しもできないじゃないですか、一回やっちゃってるんで。ただ新しくレイヤー、調整レイヤーを作った方は編集できるんですよ。例えばこの目のマーク、まあ、これ以前やったんですけど、ついてなかったら表示されない。今暗くなりましたよね。トーンカーブがある状態だと明るかったんですけど、今下げた時、なくなった時は暗くなったし、もうちょっと編集したい、やっぱりちょっと暗めがいいなってなったら、ここのマークをダブルクリックしてあげるともう一回出てくるんですよね。で、ちょっと暗めがいいなってなったら、さっきの明るいのを下げてあげると暗くなると、まあ、こんなことができちゃうんで、調整レイヤーを使うことで画像の見た目の編集をちゃんとやり直しもできるし、細かい修復もできるっていうのがこの調整レイヤーの強みやと思ってください。まあ、これで、まあ、色調補正のやり方とかは分かってもらったと思うんですけど、調整レイヤー使った方がいいよっていうのが分かったかなと思います。じゃあもうちょっと調整レイヤーについてやっていきたいんですけど、今回ちょっとね、新たに人をね、今回用意しました。この人、まあ、何もしてないんで明らかにこの画像と合ってないですよね。めちゃめちゃ浮いてますよね、黄色で。これ今見てもらうと分かるんですけど、調整レイヤーも今までのレイヤーと同じように、このレイヤーの下にあるレイヤーに効果がかかるんですね。なんでこの人には今トーンカーブの、この明るい、明るくするよっていうのがかかってないんですね。なんでトーンカーブのレイヤー上にしてあげれば、この人にも明るいというのがかかりますね。まあ、分かりますよね、この違い。ちょっと寄りましょう。これ表示してないバージョンです。下バージョン、人も明るくなるっていう、これがね、レイヤーの特徴なんですけど、自分より下のものにこのトーンカーブの例えば効果がかかりますよっていう。他にちょっとじゃあ増やしてみようかなと思うんで、ちょっと違うのも、じゃあちょっとカラーバランスにしましょうか。カラーバランス、例えばもう真っ赤にすると、で、例えばこうやって赤くしてあげたカラーバランスも人の上に持ってくると人も赤くなるっていう感じですね。で、まあ、これね、レイヤーの話でもやったんですけど、ここからがちょっと新しいポイントなんですけど、例えば人だけに調整かけたいよって場合あるじゃないですか。そういう時はここ右クリックしてあげて、クリッピングマスクを作成って押すんですよね。そうするとこちらのこの下の矢印の下マークありますよね、これがこの人にくっついてるんですよ。
で、これがクリッピングマスクっていうのなんですけど、この人だけを調整しましたよ、この人だけにこの上のレイヤーカラーバランス1が加わりましたよってことなんですよね。なんでさっきは全体がね赤かったんですよね。クリッピングマスク使用してないんで、このレイヤーより下を全部調整してたんですけど、今回はこのカラーバランス1を人だけにかけたんで、人だけが赤くなると、こういうこともできるんです。これちょっとテクニックなんで一つ覚えておいてください。じゃあ最後は実践的にやっていきたいなと思うんですけど、じゃあイメージとして彩度を下げてコントラストを上げて全体の色味をちょっとブルーにしていきたいと思います。じゃあ今回もね、これクリックしてあげて調整レイヤー行ってあげると。で、まずじゃあ彩度をちょっと下げましょうか。色相彩度から、この彩度ですね、彩度をちょっと下げていきます。全部下げちゃったらなくなっちゃうんで、自分のちょっと残したいなぐらいまで、今回は50でいきましょう。で次ですね、じゃあコントラストを上げるんで、明るさコントラストからコントラストを選ぶ。で、コントラスト強いですけど、これでいきましょう。もう結構暗いですね。で最後ですね、最後じゃあカラーバランスで全体を、僕は青が好きなんでちょっと青っぽくしていきます。はい、こんな感じですね。でこの人ですね、この人浮いちゃってるんで下に入れてあげると。こんな感じでひとまず完成しましたね。ただ人だけちょっと浮いてるんで、最後にここでちょっとだけテクニックを紹介したいなと思います。この元の画像を複製してください。右クリックでレイヤーの複製です。でこれを人の上に持ってきます。さっきやったテクニックですね、クリッピングマスク使いましょう。人にかかってますね。でコピーのレイヤーを通常からオーバーレイに変えていきます。するとどうですかね、ちょっと馴染みましたよね。全体さっきはクリッピングマスクがなかったら薄かったんですけど、今の作業でちょっと馴染んだかなと思います。僕のイメージはなんかちょっと映画の一部みたいなシーンで結構かっこいいかなと。元の画像がこれですね、夕日が反射してちょっと赤っぽい、イメージやったんですけど、今の全て効果かけてあげたらこんな感じで全体がちょっと青っぽくなって、コントラストが強くてみたいで、この黄色の人がちょっと目立ってるなみたいな感じの印象になりました。はい、ということでお疲れ様です。今回ね、調整レイヤーの説明やったんですけど、全体の画像の加工とかするときに調整レイヤーを使ってあげることで、うまくね自分なりにできるかなと思います。で調整レイヤーは新しく一つレイヤーとしてできるので、加工するときにもそれぞれねレイヤーを調節してあげたら修復も可能なんで、最初に説明したやり方も加工はできるんですけど、あるよりももっと便利かなと思います。でまた途中で説明したクリッピングマスクについても、人が例えば画像に馴染ませたいけど馴染みづらいという時に、元の画像をクリッピングマスクでかけてあげることで、その人の部分だけをね編集するっていうものもできたんで、あれもよかったら使ってみてください。で、今回ね動画は結構久々やったんですけど、他にもなんかコメントとかもらえたら、どんどん動画にしていきたいと思うので、ぜひコメントお願いします。それではまたこの動画も友達に広めてもらって、チャンネル登録と高評価の方お願いします。ということで今回は以上です。ありがとうございます。